この動画は JLC-PCB の提供でお送りします。こんにちは。今日は太陽光発電のパワーコンディショナーの分解動画です。こちらのパワコンです。太陽光のパワコンというと産業向けではファーウェイが強くて、家庭用ではオムロンやニチコン、テスラなんかが日本では有名どころです。今回見るパワーコンディショナーは自分たちで安く太陽光発電を構築しようとしている人たちに人気のあるものです。これは通常のパワーコンディショナーと違って蓄電池も組み合わせられることからハイブリッドインバーターと呼ばれています。今日はこのハイブリッドインバーターをまずは分解してみて中身がどうなっているのか確認していきます。また次回以降の動画では動作検証もする予定です。その前に今日のスポンサーの紹介です。どうぞ。プリント基板を安く作るのなら JLC-PCB がおすすめです。最近特に多層基板の製造を頑張っていて皆さんにもぜひ6層基板を使ってほしいとのことです。6層 100×100mm 基板で5枚 36.8 ドル。高密度設計で必須となるパッドオンビアが最近無料で使えるようになりました。6層基板用のクーポンも配布しているので皆さんもぜひいろいろと試してみてください。まずパワーコンディショナーの役割について簡単に解説します。基本的には太陽光パネルから出力される直流電力を交流の電力に変換する装置です。一般家庭の場合ですと発電した電力を売電して収入を得たり、それか分電盤の部分からですね、コンセントを引き出して自家消費分の電力に割り当てたりします。発電電力が自家消費分を上回っている部分については基本的に売電した方が経済的です。売電について昔は固定価格買取制度フィットが 1kWh あたり40円ぐらいあったので売電した方が良かったんですね。ただ最近は買取価格も15円ぐらいに下がってきていますし、電気料金も電力会社によっては 1kWh あたり40円くらいします。ですので発電した電気は全て売電せずに蓄電池などに貯めておいて自分たちで全部消費するみたいなのが賢い使い方になりつつあります。今回見ていくハイブリッドインバーターはどうかというと、基本的には売電をせずに発電した電力は全て自家消費または蓄電使用というコンセプトの製品です。売電については他社製品については例外はあるんですけども、今回のハイブリッドインバーターのように自分でシステムを構築するというものは基本的には売電はしないようです。ここ数年は電力価格の高騰やエネルギー情勢の不安定さから自分で太陽光発電システムを作りたい人たちにはかなり受けの良い製品となっています。こちらの点線で囲っている部分がハイブリッドインバーターです。通常のパワコンは売電はしていたんですけども、こちらの場合ですと売電はせずに太陽光が出ている間は全て自家消費に回します。ただ昼間の発電量が自家消費分を上回ると太陽光パネルの発電能力をフルに活かすことができないという状況が発生します。また夜間と早朝は発電ができないので結局は電力系統から回電をする必要が出てきます。こういった問題を解決するために蓄電池を一緒に使うことがほとんどです。昼間パネルで発電した電力は蓄電池に貯めるか、それか自家消費の方に回すかです。夜間の太陽光が出ていない時間帯は蓄電池からの放電で自家消費分を賄うということですね。太陽が出ていない時間帯に蓄電池のエネルギーも全て使い切ってしまったら従来通り電力系統から回電をします。このように太陽光と蓄電池の両方を使うことからハイブリッドインバーターと呼ばれています。緑園のハイブリッドインバーターがこの通りの動作をするかは今回動作検証はしていないのでわかりません。次回以降の動画で見てみます。また緑園以外がハイブリッドインバーターを出していないかというとそんなことはなくて、最近では多くのパワコンメーカーが蓄電池とセットで使えるハイブリッドインバーターを出しています。例えばテスラのパワーウォールは実質売電ができるハイブリッドインバーターです。今回購入したハイブリッドインバーターを見ていきます。これで緑園って読むみたいです。3000W の単層2層式ハイブリッドインバーターです。横見てみるとスペック書いてあります。さすがに PSE は取っているみたいですね。このハイブリッドインバーターの容量は 3kW となっています。自家消費する場合のピーク電力は賄えなさそうです。電力系統から回電となる頻度が多そうですね。出力電圧は 100V となっており 200V 出力はありません。IH クッキングヒーターやエコキュート、大きめのルームエアコンは 200V で動くので厳しい仕様となっています。逆にそういった消費電力の大きなものを使わなければ問題ないです。
もともと出力電圧が低い仕様ですので、太陽光パネルの開放電圧も最大で 108V となっています。一般的なパワコンですと、この辺りは 500V くらいまで許容しているものが多いですね。また、バッテリー電圧は 24V と低いです。回路全体に流れる電流が多くなりそうなので、全体的な効率は高くはなさそうですね。ここからは分解して中身を確認します。こんな感じでね、開きます。はい。これは分解したものを撮影用に再度組み立てたものですので、本来の製品の状態からは少しだけ変わっています。こういった絶縁用のプラスチックフィルムとかもともと入っていました。中身を見てみると配線が結構行ったり来たりしていますね。冷却ファンはここに2つついています。これよく見てみると本体の下から排気する方式ですね。熱は基本的に上に上がっていきますので、上にファンをつけてそこから排気した方が排熱効率は良さそうなんですけども、なぜか下についています。この設計はどうなんでしょうかね。この辺りは AC の入力と出力の端子です。割とごつめのフィルター類がついています。内部にはかなり大電力のパワーエレクトロニクスの回路が入っていますので、そこから導線を伝って外部にノイズが出るのを防ぐためのものです。今回は実際に確認はしていませんが、PSE は取得しているので、電動ノイズ、放射ノイズについては規制値以下になっているはずです。もう少し回路全体を詳しく見ていきます。まずこの辺りが入力の回路です。フィルターを取り外すとこんな感じです。なかなかごつい入力のフィルターをしていますよね。AC 入力のフィルターの下にはこのようにリレーがあります。6個分使われていますね。ここのリレーのオンオフで電力系統につなぐとかつながないとか、あとは自家消費するとか、そのあたりを決めています。あとはこの部分に電流トランスもありますね。こちら基板が1枚刺さっているのですが、これは制御基板ですね。この辺りにパワー半導体があるんですけども、これは単層インバーターやその他の電力変換回路を作っているものです。結構ごつめのヒートシンクがついていますね。この辺りの回路はバッテリー入力の回路となっています。そしてこちらの一番小さなヒートシンク、これは太陽光パネルにつながっている回路です。この太陽光パネル部分の回路結構面白くて、プラス極についてはプリント基板に入っていきますが、マイナス極についてはパワー半導体を冷却しているヒートシンクの方に接続されています。ヒートシンク自体を端子として使ってしまおうっていう、なかなか面白い設計ですよね。これについてはヒートシンクからパワー半導体に電流を流すため、このパワー半導体だけ絶縁シートは貼られていません。使われている受動部品について軽く見ていきます。こういった大電力を扱う回路で、まず最初に壊れるのが多分パワー半導体か電解コンデンサー、そのどちらかです。使われている電解コンデンサーメーカー気になりましたので見ていきます。この2社の電解コンデンサーが使われていました。愛氏とジャンハイです。どちらの電解コンデンサーも非常にポピュラーなものです。愛氏については電気自動車とかにもよく使われていますよね。ジャンハイについては産業向けであったり、そういったところで非常によく使われる電解コンデンサーメーカーです。ジャンハイなんかは中国国内ですとかなり強いポジションにいます。次は回路図を見ていきます。これが実際に書き起こした主回路の部分です。ここには書いていないセンサーとか他のトランジスタ、電源なんかもあるんですが省略しています。各ノードがどれくらいの電圧で動いているのかがわかるようにコンデンサの定格電圧を書いています。グリッドフィルターと書いてある部分が AC の入力です。そのすぐ近くにある AC アウト L、AC アウト N とあるのが、こちらが家の分電盤につなぐ方の出力です。そして回路の右側、こちらが太陽光パネルに接続される部分。そしてその下にあるのがバッテリーの接続端子です。ハイブリッドインバーターなので、インバーターに流れる電流であったり、太陽光パネルに流れる電流を制御、あとはバッテリーに流れる電流を制御したりと、制御するものがたくさんある回路です。どのような回路で構成されているのか見ます。この部分が単層インバーター、こちらが双方向コンバーター、こちらがフルブリッジのプッシュプルコンバーターっぽい回路、太陽光パネル用の高圧コンバーターです。太陽光パネルには逆流防止スイッチがついています。ここの PV- は先ほど見たヒートシンクに接続されている部分です。また電池の部分には 150A のヒューズもついていました。これから実際のハイブリッドインバーターの動作を説明したいんですけども、この回路を使うと難しいので、さらに単純化した回路で説明します。先ほどの回路との対応なんですけども、ここが電力系統、こちらの線が家につながっている方、太陽光パネル、バッテリーです。
この AC/DC と書いてあるのが単層インバーター。DC/DC の部分は双方向コンバーターとフルブリッジのプッシュプルコンバーターです。ここにある DC/DC は高圧コンバーターです。これから話すことは緑円のハイブリッドインバーターが実際にする動作かは確認していませんが、ハイブリッドインバーターとしての典型的な動作を説明していきます。まずは一番理解するのが簡単な太陽光発電部分とバッテリーの重放電を見ていきます。まず太陽光パネルなんですけども、基本的には電力を引き出す方向にしか動作しません。太陽光パネルからの電力は高圧コンバーターを介してプッシュプルコンバーターにも行きますが、こちらのプッシュプルコンバーターには今は動作が止まっていると仮定しましょう。バッテリーだけを充電するモードを見ていきます。基本的にはこちらのインダクターに流れる電流を制御することでバッテリーの充電電流を制御します。またインダクターに流れる電流は太陽光パネルの MPPT 制御にも関わってきます。MPPT 制御というのは太陽光パネルからできるだけ多くの電力を引き出すようにする制御方法です。当然今日分解したハイブリッドインバーターも MPPT 制御をしています。このインダクターに流れる電流というのは太陽光パネルに流れる電流と比例しています。そのインダクターに流れる電流をですね、増やしていくとパネル電圧はこのように低下していきます。基本的にはこのパネルから最大の電力を取り出せるようなポイント、このポイントに常に追従していきます。そうなるようにインダクターに流れる電流をここにある高圧コンバーターが制御します。この回路をきちんと動作させるためには太陽光パネルとバッテリーの両方の状態を見ている必要があります。一般的な充電動作としてはバッテリーの SOC が低い状態ではバッテリーにとって過電流にならないように高圧コンバーターを電流制御しつつ MPPT 制御もします。ただこの場合ですとバッテリーが過電流にならない方が優先されるので太陽光パネルから最大の電力を引き出せない場合もあります。バッテリーの SOC が高くなってくると一定電流での充電モードを終えて一定電圧でバッテリーを充電するようになります。例えば太陽が出ている昼間で家で電力を全く使っていない場合、つまりここより左側の回路が全く動いていない状態では太陽光パネルの電力を使ってバッテリーを充電します。ちなみに自家消費がある場合はこの部分の回路が動作するのでまた少し違った動作となります。次はこの真ん中の回路を見ていきます。こちらのプッシュプルコンバーターっぽい回路と双方向コンバーターの回路です。この回路の役割としては左側にある単層インバーターと協調して家で使う分の電力を右側にある回路から引き出すこと、または単層インバーターと協調してグリッドから電力を引き出してバッテリーを充電すること、その2つです。この動作をですね、見るには太陽のありなしで考えると分かりやすいです。まず太陽があって家で電力を使う場合です。この場合太陽光パネルからの電力でバッテリーを充電しつつ自家消費の電力も賄うことができます。家で消費する電力が多ければパネルの電力、そしてバッテリーからの電力で家での電力消費を賄うことができます。さらに家で消費する電力が多くなれば太陽光パネル、バッテリーの電力プラス電力系統から回電することも考えられます。次は夜間の場合を考えてみます。夜間ですと太陽光発電はありませんので、こちらのバッテリーの電力をどうするかを考えることになります。バッテリーの残量が十分にある場合ですと家で使う分の電力を賄いたくなりますよね。このバッテリーを放電するモードになります。バッテリーの残量がなくなったらどうするかと言いますと、また太陽が出てくるまでバッテリーはそのまま何もせず家で使う分の電力だけ回電するのが一般的な動作かと思います。さらに家で使う分の電力プラス回電してこのバッテリーを充電することもできますね。深夜電力が割安な地域はこのモードを使っても良いかもしれませんね。ただこの翌日の天気も良くて、さらに太陽光パネルだけの電力で家で使う電力とバッテリーも充電できるのであれば夜間に回電してバッテリーを充電するというのはあまり経済的ではありません。ここら辺についてはバッテリーをどう使いたいかで動作が変わります。多くの場合最も経済的なのは昼間に太陽光でバッテリーを充電しておいて、そして夜間に貯めた電力を家で使うことかなと思います。
次はこちら単層インバーターの動作について見ていきます。この部分の動作が結構重要です。というのも通常のハイブリッドインバーターは問題ないのですが、今回分解した緑園の製品はジェット認証を受けていません。ですので電力系統に接続することはできますが、電力会社との系統連携の契約をすることはできません。つまりどういうことかというと、電力の逆潮流を起こすことはできないんですね。つまり家で使っている電力とインバーターが入出力する電力を常時監視する必要があります。その動作を見ていきます。まずはこのインバーターが特に動作していない場合ですね。どういった状況かというと、夜間で太陽光パネルでの発電はなし、そしてバッテリー残量はゼロ、そのような状況です。家で電力を使っているとすると、電力の流れとしてはグリッドから家の方向です。ハイブリッドインバーター自体は動作しないで電力をバイパスしている状態です。次は単層インバーターが動作する場合です。太陽光パネルやバッテリーから電力を引き出す場合ですね。インバーターとその右側にある回路が協調して動きます。単層インバーターについては、実はここにインダクターがあるので、単層インバーターから出し入れする電流の制御ができます。まずは単層インバーターから電流を出す方向を考えてみます。そうすると家で使う分の電力はハイブリッドインバーターから供給されるので、もともと電力系統から回電していた分の電力は少なくなっていきます。さらにインバーターから出す電流を多くして家で使う分の電力とハイブリッドインバーターから引き出す電力が完全に一致したとしましょう。そうしますと電力系統からは回電していないで電力を完全に自給できている状態になります。実際には家で使う電力、つまり今回の場合ですと電流なんですけども、それは常時変動しています。通常のハイブリッドインバーターであれば逆潮流しても良いのですが、今回見ていく緑園の製品は逆潮流はしてはいけないものです。ですので実際に家で使う分の電力変動に対して少しマージンを持たせたものとなっています。簡単に書きますと CT2 に流れる電流の方が CT1 に流れる電流より大きいと。つまり少しだけ回電はしなきゃいけないような状態となります。ただこの状況で緑園のハイブリッドインバーターがどれくらい回電しているのかは今回は検証していないので分かりません。この部分の回路を見てもらうと分かるんですけども、回路的には逆潮流ができてしまう構成です。なのでここにあるリレーであったり単層インバーターを含めた制御が非常に重要になってきます。繰り返しになりますが、今回分解した製品はジェット認証を受けていないので電力系統に接続はできますが、系統連携の契約をして逆潮流をするということはできません。一般的なジェット認証を受けている逆潮流可能なハイブリッドインバーターと比べてしまうと売電ができませんので、太陽光パネルのポテンシャルを全て活かすことはできないかもしれませんね。今回は実験していないので後日確認したいのですが、この製品は単独運転防止機能があるかどうか不明です。単独運転とは電力系統が停電している状態でインバーターが電力系統とつながったまま電圧を出し続けている状態です。この状態で停電を直すために来た電力会社の作業員が電線を触ったりすると感電します。ですので停電を検出したら自動的に電力系統から切り離す機能が必須となっています。理想的には停電を検出したら電力系統から切り離して、そして自立運転モードに入ってほしいです。一応回路的にはこの部分にリレーがありますので、単独運転の防止と自立運転は可能となっています。ただそれを制御的に実装しているかどうかは不明です。取扱説明書を見てみると、バッテリーから電力を供給する UPS モードがあるとは書いてあります。なので単独運転防止機能に近いものは実装されているようですが、実際に動作確認までしたわけではないので今回は分かりません。いずれにしても電力系統に接続する場合には少しグレーゾーンな製品となりそうですね。電力系統に一切接続しないで完全オフグリッドで使う分には問題なさそうな製品です。ちなみに今回は動作検証をする前に完全に製品を分解してしまいましたので、動作検証はできなくなってしまいました。緑園や SRNE の担当者がもしこの動画を見ていましたらぜひ連絡をください。はい。というわけで今日はハイブリッドインバーターについて分解解説してきました。完全オフグリッドで太陽光パネルと蓄電池で電力の自給自足をしたい人には回路的には問題ない製品かと思いました。
ただ冷却の構造とか見てみると少し寿命が短そうな部分はありますね。エアフローの部分で熱を下から上に逃がすではなくて上から下に逃がすということをやっていて、その点については部品の寿命は短そうです。一方でこの製品はジェット認証を受けておらず、また回路的には逆潮流ができてしまう構成なので、系統保護の観点からするとグレーゾーンな製品なのかなと思いました。この部分の動作検証については今後動画を作成予定です。というわけで、もしこの動画が役に立ちましたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。気になることがありましたらぜひコメントも残してみてください。それでは最後まで動画のご視聴ありがとうございました。動画の最後になりますが、一見チャンネルを企業の PR に活用するのはいかがでしょうか。一見では製品の宣伝、工場見学、アウトリーチ活動、人材採用への活用など幅広く対応いたします。これ以外にもお気軽にお問い合わせください。動画を作成すればその後は再生され続けて動画が代わりに営業してくれます。やるなら早くをお勧めします。実績や詳細は概要欄にあるメールアドレス、ホームページからご連絡ください。それではご連絡お待ちしております。一見が作ったブレッドボード基板や配線済み LED 製品などの電子工作グッズを販売中です。詳しくは概要欄から。